0で1人こちらが多い中で、かなり天理大学の若さに対して苦戦しちゃいましたが、まあ、サポーターの皆さんにはハラハラドキドキさせてしまいましたが、最後は勝てたので、勘弁してください、次のディアブロス戦、しっかりとハラハラさせずに勝てるように、頑張ります、今日も応援してくださってありがとうございました。